皆さん、こんにちは。チャンドラチャンネルライフマガジンです。本日はですね、勇気を絞って顔を出して、今何見たらいいっていうね、カンドラ今何見たらいいっていうふうに迷ってる方のためにですね、動画を用意しました。4つこれから紹介しますんで、ぜひ最後まで見てくださいね。まずはですね、こちらの、ちょっと韓国語で申し訳ないんですが、視聴率ランキングですね。よくネイバーで僕は検索するんですけど、今週で検索すると、一番左上が地産波、地上波ですね。真ん中が、チョガピョンソン総合編成で、右がケーブル TV になってますと。でケーブル TV の1位はなんと、シュープです。皆さん大好きですね。僕も大好きです。いやー、残り4話ですからね。で、今週、来週で終わっちゃうから、非常に寂しいんですが、だけど、まだまだ、最後はどうなるかわからない状態で、特にね、ネットフリックスでやってるっていうこともあって、ネットフリックスジャパンランキングでもうトップ10に入ってますね。非常に人気があって、韓国でも人気ですと。なので、視聴率、書いてある通り 12.1%。なので、何見たらいいって迷ってる方は、まずシュルプですね。おすすめはシュルプです。時代劇は僕すごいおすすめでして、まだ時代劇を見たことがないよっていう方は、ぜひとも見てみてください。おすすめの理由は2つですかね。1つは、まず、もうとにかく背景が綺麗です。もう時代がね、現代じゃないんで、昔なんで。だから、チマチョゴリがいっぱい出てるし、家の形も違うし、別世界だから、ワクワクします。で、二つ目は、とにかく時代劇に出てる人々は、演技派の方々が多いです。特にシュルプなんかね、キメスもそう、デアンデビーもそうじゃないですか。めちゃくちゃ、こう、演技力の上手い人たちが出てるので、保証できますということですね。なので、シュルプまだ見てない方は、まず一番目にシュルプを見ることをお勧めします。ケーブル TV 韓国でも1位ですからね。なので、ぜひとも見てみてくださいね。次はですね、チョガピョンソン行きましょうか。チョガピョンソン。総合編成。地上波でもなく、ケーブルでもない。ランキングは、ドゥドゥン。1位は、チェボルチュ・マンネアドゥルですね。チェボルチュ・マンネアドゥルはね、財閥家の末息子っていうタイトルで出てます。で、こちらはですね、ちょっと見るの難しいんですよ。アマプラでもなければ、ネットフリックスでもなければ、ディズニープラスでもないので、楽天引きを使って、しかも VPN っていう、IP アドレスを変えるっていうツールを使ってじゃないと見れないです。その紹介動画はね、こちらで、紹介してますので、こちらを見て興味のある方は見てみてほしいと。ソンジュンギが好きな方はね、ぜひ見た方がいいんじゃないですか？とにかく韓国では 8.4% で1位ですと。なので、こちらですね。こちら、チェボルチン・マンネアドゥル。で、これね、すごいのが、これ見ればわかるんですけど、金、土、日やってるんですよ。3回、1週間に3回やってます。ものすごく忙しいです。しかもめちゃくちゃ面白いので、ついてい行くのに必死ですと。なので、もうちょっと忙しい方はね、もしかしたらこれ、追いつくの大変かもしれないですけど、僕はね、頑張って見るようにはしてます。シュルプと、この、チェボルチン・マグネアルですね。ソン・ジュンギーが出るだけでも、見てもいいんじゃないですか。保証できます。ソン・ジュンギは。別次元の俳優だと思うので、
まあ、イケメンだし演技うまいし、うん、カリスマ性あるし、もうおすすめですね。まあ、韓国でも視聴率 10.8% で、さっきのそのジョン・アピョンソンっていうカテゴリーの中ではナンバーワンですという作品でございます。ここまでが2つ目でしたね。では3つ目ですね。3つ目は、こちらですね。地上波って書いてあるのが地上波ってことです。地上波、まあ、KBS、MBC みたいのがあるんですが、この地上波のドラマではどれがおすすめかというと、まあ、全部韓国語でちょっと申し訳ないんですが、この 1,2,3 みたいな、作品はめっちゃ長いやつです。あの4速って言って連続劇っていうんですけど、連続ドラマですね。なので1年かけてやるドラマです。なのでまあ常にこういったドラマは、まあ、視聴率 10% 以上出るのがまあ当たり前なので、ちょっと、論外というか除外させていただいて、4つ目に出てるこのソバンソヨ경찰서 SBS でやってる視聴率 9% のものと、6位にランクインしてるカーテンコール、視聴率 5.1% ですね。この2つをね、おすすめしたいと思います。まずは、ソバンソヨ경찰서ですね。ソバンソヨ경찰서はですね、日本ではどういう名前になってるかというと、ちょっと調べてみましたよ。ですね、ご覧の通りで、ファーストレスポンダーズになってます。なんぞや、ファーストレスポンダーズなんぞやって、わかんなかったんで調べたんですが、まあ、要は緊急応急チームってことですね。何か、コールがあった時に、真っ先に行って応急する、チームのことを、ファーストレスポンダーズって言うらしいです。ちなみに韓国語のソバンソヨ경찰서は消防車の隣の警察署ですからね。まあそれじゃ多分伝わらなかったんでしょうね。だから日本名はファーストレスポンダーズになっていて、ご覧の通りディズニープラスで見れます。これもね、面白くてですね。僕はもう1話から衝撃で、まあ、ちょっと言ってしまうとネタバレになるので言えないんですが、まあ、とにかくもう犯罪が、起きまくります、ね、犯罪に対してキム・ネウォンっていうね素晴らしい俳優が出るんですが、キム・ネウォンがですね対応すると。でキム・ネウォンは刑事ですね。で消防署でまた行って、で、お互いに共同しながら、問題解決するというドラマになっております。おすすめです。まあ、アクション好きな方とか、スリラー好きな方にはいいかも。うん、では、最後ですかね。最後の、ご紹介したいのは、カーテンコールです。こちらもね、予告だったりとか、以前、動画でアップしてるんですが、大好きですね。まずカーヌ、ハジオン、コンサム、コドシンみたいなもうベテラン俳優女優が出ていて、しかもねこのカーテンコールって背景が、まあ、北朝鮮で生まれた方が韓国で大成功して財閥になってみたいなストーリーなんですよ。なのでこれも先ほどのシュルプじゃないんですけど、ちょっと、現代とは違う、別世界の、物語なので、僕こういうの好きなんですよね。現代、まあだからなんだろうな、今我々現代に住んでて日常が変わらないじゃないですか、ね、今日も8時に起きて10時に出社して20時に帰ってきてみたいな、こういうこうね、毎日のこう会社員なので毎日のこうレパトリーがストーリーが変わらないので、ちょっと別世界のストーリーが欲しいなっていうのがこう欲としてあるかもしれないですね。なのでこのね北朝鮮で生まれた人たちが
北朝鮮語を喋りながらこう展開するこういうのが好きでですね、あのカーテンコールも見ております。視聴率は 4.3% ですね。っていう4つのドラマを僕はね同時に今見ていてですね、まあ、このカーテンコールは月火ですけど残り全部土日なんで非常に忙しくしておりますが、まあ、カンドラ大好きなので頑張って見ております。なので何見よう何見ようって思ってる方がいればですね、今の4つの中から1つ選んでいただいて、スタートしてもいいんじゃないでしょうか。本日はここまでです。ではまた。バイバーイ。